2018年6月17日5時30分。ネットで見つけた怖い話。第3684話、何屋の一人で立ってるリーマン。これは実話ですし、何の脚色もありません。ありのまま投稿いたします。また、時刻などが定かではなく記憶の届く範囲で書き込みます。電車内、満席で、どこにも座るスペースがなかった。仕方なく、開閉ドアの端に背もたれて、カバンから週刊誌を取り出そうとしたとき、視線に気づいた。その時の状況も、座れないでいる人間が私一人であるということ。そして、席がほぼ満席であるということを除いて、覚えていません。視線の主がわからない。しかし、気にするほどのことでもなく、再び週刊誌に目を通した。すると、あたりの雰囲気というか、少し空間が、ぐにゃり、と歪んだような気がした。その時、瞬時に、やばい、と感じた。先ほどより強烈に視線を感じ、一つ向こうの座席シートにいる、うつむいた少女に気づいた。見た目13から14歳ぐらい。こうして投稿している今も、鳥肌が立ち、背筋が凍りついています。少女はうつむいていたので、彼女かな?と思いましたが、それでもなんということはなく、変な気持ちでいた。週刊誌を読んでいるのか、何を読んでいるのかわからない感覚でいたが、今度はすぐ耳元で囁くような声が聞こえた。〇〇〇〇〇〇は〇〇〇ぞ。今思うと、日本語なのかわかりません。そして再び少女の方を見ると、うつむいていた少女が上目遣いで私の方を凝視している。私は、怖さで目をそらせずにいたら、少女がうつむいたまま、似た後口元をほころばせた。それでもその目はよろりと怒りのような表情で私に向けられていた。腕の極端に細い、髪の長い、色の白い。そんな印象を記憶しています。目的の駅に降り、駅の階段を降りる際ホームの方を振り返りました。ホームの真ん中に佇むその子は階段を降りる私の方をやはり凝視しており、私は、足がすくみ、しばらく呆然としていると、突然、少女が私の方へ全速力で走り出しました。当然、改札に向かって逃げ、タクシーを拾いその場を離れました。細かいところは覚えていません。が、それもそのはず。あの時は周りを見る余裕なんてなかった。注意、今回の動画も、残すところあと2話となりました。残りの2話には、食事中の方にとって少し不適切な表現が含まれています。気になさる方は、ここで動画をストップしてください。では、始めます。ネットで見つけた怖い話。第3685話、死にそうゴロゴロ助かった。私は、20の時に入院したんだけど、その時にお医者さんの幽霊を見たことがある。私が入院する2ヶ月くらい前に、そこの科の先生が一人亡くなっていたんです。先生には、生前に診察を受けたことがあったので、顔や背格好は知っていました。私は、風邪をこじらせ喘息症状が出て入院したんですが、2日目の深夜、痰が呼吸器にひどく絡み、窒息しそうになったんですよ。ナースコールボタンを押そうとしたら、うっかり落としてしまったらしく、手で探ってもなかった。たまたま個室だったので、助けも呼べなかったんです。ああ苦しい、もうダメかなと思った時に、入り口ドアを、まるですり抜ける感じで白衣の男性が入ってきた。その時は、怖いというよりも、なんでとしか思わなかったです。よく見たら、以前に見てもらった先生だったので先生は無言で、私の肩の後ろに手を差し入れ、向きを変えてくれた。それから背中をしばらくさすってくれたんですよ。そうしたら、ゴゴッゴロゴロ。という感じで、大量の痰が溢れかえるほど出ました。私は、スーッと楽になって寝てしまった。その後、看護婦の呼びかけで目を覚ましたんだけど看護婦は、
私の部屋からコールがあり、無言だったので見に来たそうです。ちなみに、コールボタンは私の手の範囲に届く距離にはありませんでした。私の枕には、吸引器で出さなければ絶対に無理なくらいの大量の痰が吐き出されていました。怖くない話ですみません。でも、本当に不思議な体験でした。ネットで見つけた怖い話。第3686話、うんこさんミステリー。大学生で一人暮らししてた時、地元から友達がはるばるバイクでやってきた。嬉しくなって、ビールと、近くの店で買ったおかきを食べながら、夜更かしした。翌日、酒が抜けた友達はまた地元に帰っていった。楽しいひと時を過ごした俺は、急に便意を催した。トイレで一踏ん張りするとそこにはある一点を除いて立派なうんこが出ていた。俺は、驚いた。と同時に震えた。そして涙が出てきた。そこにあるうんこはなんと緑色だった。まさに抹茶のようなうんこ。晩ご飯で食べた人参やトウモロコシがところどころ混ざってて、綺麗なコントラストを描いてた。何かの間違いだろうと数十分流さずトイレの前で悩んだ。人に話せる内容じゃない、どうすればいいのだと。その日に帰った友達は、まだバイクでキロのはず。携帯なんかなかった時代。友達に連絡する術はない。だんだんに追ってきたのでそのうんこはとりあえず流した。とりあえず、連絡の取れる明日まで待ってみよう。不安な一夜を一人悶々と過ごした。次の日、また便意を催した。恐る恐るしたらまた立派なうんこが出てきた。しかし緑、昨日と変わらない綺麗な緑。例えようがないが、強いて言うなら金魚のクソに似た色だ。だんだん怖くなってきた。俺は、何者だ？人間なのか？金魚なのか？それとも宇宙人？どうしても確認したいことがあって少し指を切ってみた。血は赤かった。俺は、宇宙人ではなさそうだ。少し安心した。そろそろ友人が帰ってる時間なので電話してみた。そいつのお母さんが出てきた。まだ帰ってきてないとのこと俺は、不安がよぎった。まさかあいつも？仕方がないのでまた不安な夜を過ごした。また朝が来た。今日もまた便秘だ。うんこはしたくない。うんこ以外俺は、普通だ。誰も俺のうんこのことは知らない。大学の学食でそーっと昼飯を食べた。我慢してた便秘がまたもやきた。俺は、戦った。負けてたまるか。俺は、普通だ。おかしくないぞ。しかし、うんこは強かった。俺の乾杯だ。仕方なく、学校のトイレでやってしまった。またしても緑。鮮やかな緑。俺は、決意した。明日病院に行こうと。俺は、一体何者かと先生に聞きたい。その晩友達から電話があった。何？友達の声は今までと変わらず普通だった。俺は、決心して友達に聞いてみた。お前のうんこは何色かと。アホかお前は、くだらんことで電話させるな。ガチャン。また一人ぼっちだ次の日、病院に行く前にうんこをした。もう慣れたものだ。うんこは昔から緑と決まってる。俺は、いつの間にかそう思い込んでた。しかし今日のうんこは半分緑で半分黄色だった。後半黄色ってことは今後は明日はどうなんだ？今日の病院は延期にしよう。その晩、友達と食べた残ったおかきを食べながら考えた。その時ふと気づいた。この海苔巻きおかきをビールにつけてみよう。すぐには変化がなかった。その日はそのまま寝た。次の日、昨日のビールを見た。新緑のビールがそこにあった。ああ、そういうことか。その日のうんこは半分黄色で半分緑だった。ネットで見つけた怖い話。第3687話、裏切られた。ネット砂漠に散る心。和歌山の三条敷でかなりギリギリのところまで行って、波を見物していた。
まだ中学生の時だったかな。かなり遠く離れたところにいる人がわっと逃げ出したんだ。びっくりして振り返ると、まだ遠いんだけど、結構高い波がやってきてた。確実に俺らも飲み込まれる位置ぐらい。すげえ焦った。今から走って逃げても絶対間に合わないし、どうしようっておろおろしていたら、弟が、何を思ったのかだーっと海岸の方、波の近くに走っていくんだよ。えって思って、慌てて後を追うと、これに捕まって。って、三条敷に一体化して突き出たいわ。おるーって抱きしめていた。俺も慌てて真似をして、大きく息を吸い込んで、息を止めた。波を大きくかぶった。全身が波に飲み込まれて、その後、ものすごい力で沖の方に戻っていった。帰り波っていうのかな、真っ白なスープみたいになった波。あれ、ものすごい力だよ。例えば海難事故に遭う階段で、波を無数の小さな手によく例えられる。っていうか小さい手そのものだったっていうか、ことが多いけど、本当にそう。引っ張られる。ここで手を離したらマジヤバいと思って、とにかくもう必死で岩を掴んでた。波が引いたら全身びしょ濡れ。その辺にいた人は飲み込まれた俺らを見て死んだかも。と思ったらしくって、注目の的だった。それにしても海越え。弟いなかったら俺確実に逃げ遅れて死んでたぜ。投稿者さんの怖かった気持ちが痛いほどわかる。私もほぼ同じ体験をした。土曜波で大荒れの海岸で、姉と遊んでたら、突然すごい波が来て、とっさに5メートルくらいの高さの岩場にしがみつきました。ゴゴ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 ゴって波に揉まれながら、死に物狂いで岩にしがみつきました。波が引く力もものすごくて、あと数秒で手を離してしまっただろう。本当に死ぬほど怖かった。すまんが、和歌山の話はコピペ。ネットで見つけた怖い話。第3688話、友人の美しき魂が、邪悪な亡霊を打ち砕く。友人の話。長文すまそ最近そいつは2ヶ月帯に行ってきた。まあ日本円で1000円も出せば一泊できるような安宿に泊まったらしい。どこの国でもそうなのかもしれないが、やはり日本人旅行者は狙われる。一応部屋には鍵をロックし、窓の鍵もきちんと閉めた。タイは湯船に入る習慣がないため、友人はシャワーを浴びていた。鼻歌混じりで髪を洗っていた時、突然、声が聞こえた。あー。女の高い声。悲鳴？さすがに焦った友人。声はすぐ近くで唸っている声だ。怖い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 、風呂から出よう。そう思って、風呂のドアノブを回したとき、驚愕した。下の方に知らぬ誰かの手が挟まっている女の手、細い指。友人は発狂寸前になったらしいが、なんとか理性を保ち、思い切りドアを閉めた。思い切り閉めた。すると、その手はバッと引いて、部屋のドアをバタンと閉める音が聞こえた。確かに人間である女の声であり、人間である女の手であった。それでもその少しはみ出している手を見た瞬間、気がおかしくなりそうになったと言っていた。フロントに尋ねてみても、知らぬ存ぜぬの一点張り。人間だと思う、いや絶対人間だ。俺には、自分にそう言い聞かせているようにも聞こえたが、何も言わなかった。そう、俺は、優しいから、だいたいスリがシャワールームに手を突っ込むわけないだろ、なんて言わなかった。ネットで見つけた怖い話。第3689話、この成仏を祈る母の思い。3ヶ月前に交通事故で死んだ息子から、昨日電話があった。事故を起こしてしまい、どうしても金が必要なんだという、泣きながら、お前はもう死んでいるんだよ、と説明したら、二度と電話がかかってくることはなかった。
ネットで見つけた怖い話。第3690話、出会った場所が闘技場。その場でバトルスタートじゃ。一昨日のことですが、夫とスーパーに買い物に行きました。買い物も終わり、喫煙所で一休みしていると、目の前のベンチに節連れが座りました。お父さんはうっちゃんなんちゃんのうっちゃんに似た柔和な感じで、子供は目のクリクリした可愛い3歳くらいの女の子でした。お父さんは女の子にアイスクリームを買い与え、その子は黙々と食べ始めました。口の周りにアイスがついてとても微笑ましく、私は、その女の子を見て、可愛いなぁ、と思いニコニコして見つめていました。ところが、です。ふとお父さんの方に目をやると、じっとこちらを睨んでいたのです。なんだろ？こちらを睨みながらお父さんの口元がかすかに動いています。何笑ってんだよ、何笑ってんだよ、何笑ってんだよ、何笑ってんだよ。目が合うとお父さんは立ち上がり、なんで俺を笑ってんだよ。といきなり切れて叫び出し、私の髪の毛をつかみました。はぁ？いくら誤解だと言っても聞く耳持たず、短気な夫も、子供が可愛いなーって見てたのにお前はバカか、とバトル体制。お父さんは警備の人に連れて行かれるまで、俺を笑う奴は許さない、俺には怖いものはないんだ、笑うな笑うなー。と叫び続けてました。まさか可愛い子供を見て怒鳴られるとは思いませんでした。柔和なお父さんだっただけにむちゃくちゃ怖かったです。その女の子は怯える様子もなく、ひたすらお父さんを見つめながらアイスクリーム食べてました。女の子にすればそんなお父さんの切れ具合もきっと日常茶飯事なんだろうなぁと。今日のオカルトスレ。結局ブーイニッチテコウって何なの？想像でも真実でも意見ください。最近の解析結果は3つの言語からなるものらしいよ。それだけわかってもねえ。内容が知りたい。物好きの金持ちのおっさんに買わせるために作られた本って説が有力なんじゃなかったっけ。夢のある話を期待してるんだけど、そんなことなのか。まあそれにしても本の素材とかが手こみすぎみたいな論争もあるから、1980年ぐらいに作られたコデックスセラフィニアヌスってバイニッチテコウに似てる本が作られてるし、いつの時代もこういう本作る物好きがいるのかもしれん。今の時代も素人が手の込んだくだらないものを作ったりしてるくらいだからなぁ。落書き帳も代々保存しとけば価値がつくかもしれないとか思い始めた。赤木みたいなもんだったのかもね。アマゾンでクソ高い本が売られてて、それが問題になった事件ってなんだっけ？リンク。昔の糖質。まあ挿絵とか独特な雰囲気だよね。パラレルワールドの書物らしい。リンク。知り得ない世界は存在していると思う。死後の世界が気になるよ。信じたいものを信じろよ。有名な仮説の植物のどうのは怖い。クオリティの高い同人誌だと思ってる。読める読者いないだろうね。そういうところも楽しむポイントのものなんだよきっと。子供の頃に描いていた空想の落書きやオリジナルの暗号の延長線上にあるんだ。世界のお偉い学者さんが解読してると思うとかわいそう。AI には解読できない言語だよ。解読できる AI を開発すればいいんだね。盗まれた時に暗号化していたと言われてるからね。設計図がそれほどの価値あるのかな。ブエネチアングラスやゴシック建築の設計図ということだから、それなりの価値はあったのかもよ。風車みたいな挿絵は建設破壊っぽいけど他がねえ。かつて別の世界で人間は AI の暴走をギリギリ阻止したんだよ。だけど奴らはそれで諦めなくて、最後の力を振り絞って人間には解読できない書物を別世界に送ったのさ。
何が書いてあるかはわからないが手工を解読できる AI が現れた時点で人類は終わりだろうね。AI が人間を超える時代が来るって言われてるよね。100年後の世界に行きたいドラえもんまだ来ないよ。工芸品や建築のの設計図というのが有力になってるんじゃなかったっけ？設計図にしては文字ばっか多い気がするし案内のやつ作れなさそうだな。3つじゃなかったわ、うろ覚えすぎ W。一応これが最新のかな？な。ミス。何の進展もない記事。進展しない方が良くない？複数言語からなる謎の手工というロマン。宇宙とか死後の世界とかワクワクしたい。アヘンかなんかの生成方法って聞いたけど、みんなバラバラじゃねえか。テレビ番組のうな説で検証してほしいわ。確か PDF 配られてるし暇なら解読してみれば。リンク。絵だけ見てこれは異世界に違いないと感じたわ。どれほど前かは忘れたけど解読すれたってたな。朗報。ブオイニッチテコー、解読されるかもしれない。リンク。ブオイニッチテコーってあるじゃん。リンク。ブオイニッチ写本の言語について調べるから暇なやつ来い。リンク。あさってるけど答えは出ない。山下奇錬金術師がドイツの大貴族から大金せしめるために作った。ヒジリー仏やカッパのミイラと同じ。信じたくないけどカッパのミイラでしっくりきた。AI とか設計図とかって植物関係の何かじゃないのかよ。挿絵全部よくわからん植物だろ。元スレの読める人は何だったのかな。駅でノート拾ったスレとか。植物が神様的な存在で光合成とか辻褄あってて面白かった。あの時代ああいうわけのわからないやつを書くのが流行ってたらしいね。どんな人が書いたのか想像するだけで面白い。白髪の長いひげの帽子かぶったおじいさんを予想する。意味はないけど意味ありげなもの。なんて誰でも作れるんだよ。ただそれを作ろうって発想が非凡なもので価値があるってだけで。まあオカルトに飲み込まれずアートとして楽しむのが吉。これが意味なかったら他に何があるのか。麻薬に関することが書いてあるって分かったんじゃなかったっけ。おしまい。